ここは東京海浜病院。日々緊急事態に向き合う MER メンバーの物語だ。 Go! Go! 東京 MER。 本日も MER の活躍により現場死者ゼロでした。お疲れ様でした。諦めなくてよかったですね。とても素晴らしかったです。警察の皆さんもお疲れ様でした。ありがとうございました。おお、かっこいいですね。ですね。あ、夏目さんお疲れ様でした。徳丸くんお疲れ様。すいません、夏目さん、今日約束してた例の保育士さんとの食事会なんですけど、すいません、 ER 課の点検が今日入っちゃって行けなくなりました。え、どういうこと？すいません、本当に急で。え、そんな、徳丸くん、もうお店も予約してるし、その子もすごく楽しみにしてるわ。すいません。徳丸くんが言ってた通り、すごく優しい子だし、はい、仕事を頑張ってる子だし、はい、見た目ギャルよ。はい、本当にすいません。ちょっと待って、仕事なら仕方ないとはいえ困ったな。いや、本当にすいません、夏目さん。あ、もしもし、実は、え、あ、代役？そうね、他に誰かいないか。今からじゃな。MER メンバーはちょっと癖が強すぎると思う。やっぱりそんな簡単には人は集まらないから。夏目さん、夏目さん。はい、音羽先生。あれ、何ですか、あれ、どういうことですか？おそらく今の電話を聞いての立候補じゃないですかね。その会食への立候補、ね、いや、そんな、まさか。あ、もしもし、あ、やっぱり徳丸くんがいい。あ、じゃあ日程を変え、飲みにでも行くか。さっきのは幻？そんな、まさか。あ、もしもし、あ、やっぱりお店予約してるから今日が、嘘だ、敬礼ってこんな。あ、もしもし、あ、やっぱり徳丸くんは捨てが、食い気味で。あ、もしもし、やっぱり今日にする。いや、たくしょうがないな、もう。あ、もしもし、現場になんかちょっといい人が、いませんでした。夏目さん。